これ嫌いな人いないかも。ほったらかしてできるスパニッシュオムレツ作っていきます。まず卵を4つ割り入れて、チーズとマヨネーズ、牛乳を加えたらよく溶かします。ひき肉を炒めたら冷凍のフライドポテトを加えて、そこに先ほどの卵を投入。くるくるっと混ぜたら、あとは蒸し焼きにしていきます。もう片方もひっくり返して蒸し焼きにしたら完成です。簡単すぎるのに簡単そうに見えないパーティー料理にも使える最強レシピです。